通勤時間がおおむね30分。ちょっと待って、ここ自転車ご利用、え、自転車、自転車あるじゃねえか。自転車あんじゃねえか。あ、会社の車あれば。あ、ダメかこれ。地下2階に自転車置き場発見。これは総務部に相談します。はい、ああ、なるほど。エレベーターにちょっとけ、あの警備員さんに教えてもらいました。はい、あ、どうもありがとうございました。すいません。え、こっちはダメ、当然ダメだもんね。ダメって言ってんだもんね。ああ、綺麗に置かれてる。なるほど。わかりました。多分あれだ。ダメね。地上に出ました。ではね、出くわさないように移動しよう。もうすぐ出てきそう、後ろでね。まあ土曜日だからね。はい、会社のビル探検しました。地下2階に駐輪場あり、だけどちょっと難しいかなと。で、土曜日ぐらいだったらいいかなって言うんですね。じゃあね、どうしようかな。何杯行きましょう。ちょっとね、あれですね、あのゼニスの店行きたいんで行きます。時間が11時半で、食事しながら行こう。あの心斎橋通りだったらお好み焼き売ってるでしょ。メイン通りから外れます。メイン通り歩いてるとね、出くわしちゃうかも。それかね、これ街でシカトで置けるところねえかな。おい、シカトって言い方悪いけど、あの公共駐輪場みたいなのないかな。岡山だったらね、岡山駅はねないけどね、隣の終日駅なんかはねありますよ。隣の駅はね、そう、駅前に、しかも無料、屋根なしだけど無料駐輪場がねえ、ないかね。あの地下はダメだとしてもさ、ああいうところに置くさえね。鉄板ね、ああいうところに置きたいね。でもダメだ、綺麗になってる、綺麗になってるね。仕方で置いてる人はまずいないな。ちょっとこっち、おお、怖い怖い。高速で、まあ都会だからね、しょうがないけど、高速で突っ切ってくる人いる。あれとか、あそこ、あの角、この通りだよね、ヒントは。こうやってね、昔の川崎営業所とか見つけたんですよね、あ、置けられる場所ね。うん、でも明らかにあの武蔵小杉と違って都会だわ、大阪の。ちょうどいい空き地的な、ないかな。でも未だにこのことしてんだね。ここいいんじゃないの、これ。でもなんか書いてるわ。置けねえかな。ん？ちゃんと許可証らしきなんか貼ってあるんだな、黄色い。なんかこの黄色いライン買ってくれば置けそうな気も、全部ついてる。置けそうな気がするぞ。ダマで。うん、まあいいや。ここなんかもね、しばらく、これ、調査にやっぱりね、何日間かかりますね。どうなんだろう。こっちの通りでいいのかな。一本向こうで、もう一つ回ってみよう。さっきこう通ってきた人。こういう会社にもろ近いとこだったらね、いらないんだろうけど。
あ、こういう靴屋さん昔うちやってたんだ。やっときゃよかったな、あとを継げば、ね。ファミリーマート、あ、ここは心斎橋通り商店街、心斎橋通りにやってきました。あ、本町商店だってできたんだな、ラーメン。ラーメンフライだけ食べてちょっとね。でこれはうどん、うどん、うどんか、はい、あ、うん、あー、ここ花丸ってやってない、当店、うん、やってない。もううまいんだよね、何度か食べたけど来るたびにやってない、やってないのかな。じゃあこのまま難波まで行ってみます。あの冬倒れのところまで、途中に美味しそうなのがあったら、いやゼニスを見に行こうですね。あ、ここね、そう、結構食べ安く食べれる通りがここあるんで、松屋、優待券あるな。でも松屋がいいよね。